のっぽろ川は、北海道の石狩平野を流れる川で、石狩川、水系厚別川支流の一級河川である。のつほろの名は、アイヌ語で、野の中を流れる川を意味する、ヌプオルオペツカ、濁ったところを意味する、ヌプロ、に由来する。北海道北広島市北西部の守備を管理センターの、北、千歳線の南から流れ出て、 千歳線の南を北北西内市北西に向かって流れる。札幌市厚別区との境界で大曲川を合わせ、北に向かう。そのまま札幌市の東端を北に流れて、小野っぽろ川を合わせる。江別市の西部に入り、そこで厚別川に合流する。流域は大曲川との合流点近くまでが緩い丘陵地で、それより下流が低地である。中流部は、 札幌市街の沿辺にあたる住宅地として開発が進んでいる。20世紀の前半まで豊平川に直接注いでいた。下流は低地で水はけの悪い泥炭地であった。長く農地にされず20世紀後半に札幌市の人口が拡大するに及び住宅地として開発が望まれるに至った。軟弱な地盤の上に堤防を作る際に 長い年月と労力が費やされ、完成した堤防の4倍の量の土が投入された。それだけの量が湿地に沈み込んだのである。手前が大曲り川。右から左にのポロ川。正面の包みは千歳線。ありがとうございます。